皆さんこんにちは。これで鼻をこすって2分間で何回くしゃみが出るのかをやりたいと思います。司会は、私の妹のカラ大好きちゃんです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちゃんとここででかい声で。よろしくお願いします。はい、では、なんかいろいろ解説してくださいね。はい、では、3、2、1。くれちゃった。解説してよ。今3回目。4回目。レモナット出て。はい。あとちょっと、あとちょっと。もう終わっちゃった。あと3本。ストップ。